時代や科学が発達しようと、開かないドア身近に存在して、今日も思う、多分明日も思う、自動ドア開いてくれ、頼むからその自動ドア開いてくれ。自動ドア、対人センサー感知されずに、いつまでも開かないドア。業者の方が言ってた、君は自動ドア、手前の踏み込みのスピードが普通の人よりも速い。ある日のおしゃれな奴らが集うコーヒーショップの出口、入る時に自動ドアが開かなかったらしれっと通り過ぎるだけ。今日はコーヒーの気分じゃないと思うだけ。だが大体入る時は自動ドアは開く、入り口は広く出口が狭いことなんてザラにあるでしょ。だから問題は出る時、出る時の自動ドアが開かなかった。この開かない3秒間はざっと体感時間にして1時間、つまり僕は人生の1時間を自動ドアが開かなかった戸惑いに費やしたと言っても過言ではない。そしてこっから憶測だけど、おしゃれな奴らがクスクス笑う。いや僕には聞こえるよ、その心の声が。なんであいつ自動ドアに感知されないの、マジウケやる。そして焦りを隠すための無表情でも、すぐ顔が赤くなるから、それで逆に上げ足を取られ、心の中で逆ギレするんだ。まずは自動ドアが自動に開くと思ってるリア充でゆとりのお前らに言っとく。僕は昔からよく自動ドアが開かないから、街を歩けば大体自動ドア、その度リスクを背負ってきた一歩の重さがわかるか。この店を無事に出れた後に見上げる空の青さがわかるか。いや無理だね、ウィアンと開く音、それはまさに晴天の霹靂。でもまあ大体行けてるやつは自動ドアがスムーズに開く。自動なんて期待してない、自分のこの手でこの手で開けたい。おしゃれな女性の店員さんが言う、お客様一歩下がってもう一歩前へ。それって後退するってこと、それでこのドアが開くってこと、それは最後の選択肢だった。言う通りにしたら自動ドアが開いた。新宿のビルの谷間から見えた空はいつもより青く、さっきまで開かない扉を見つめてた自分が嘘のように心にも晴れ間が覗いた。気のせいか店内のおしゃれな奴らからの歓声が聞こえる。みんなスタンディングオベーションでもしてるかのように送り出される。もしかしたらこの店で明日から僕はニックネーム開かない人でもいい、それでもいい、明日もここに来る。だってあの瞬間店内が一つになった。そして僕は一歩下がるという前進する術を覚えた。そして明日ここに来ないことが本当に一歩下がるということだと思った。押してダメなら引いてみろ、昔の自分に言ってやりたい。何度か自動ドアの前で諦め、誰かが先にドアを開けるのに便乗してた。あの頃の自分に言ってやりたい、押してダメなら引いてみろ。ご存知の通り自動ドアは手動のドアよりも重い。その重さというのは開いて当たり前というプレッシャーだ。なんとか手で開けようとする気持ちはわかるよ。待ってる時間は人目にもさらされる、辛いよね。自動ドアが開かないだけで自信を失う、自動ドアが開かないだけでダサい人だが大丈夫、試されてんな、むしろその後だ。落ち着いて一歩下がる、ゆっくりとだ。店員さんこっち見てる、焦ったか一歩下がるというか、バックステップの後もインステップ。メイドインジャパン最先端、対人センサーの感知をかわすスピードで今を生きる。開かないよこの開かずの扉に、僕は3度目のチャレンジをためらう。もしかして僕以外時が止まっているのかと思うほど無音で空白。自動ドアが開くか不安で一気に飲み干したコーヒーの香りが残った。口元に指を当て願ったセンサー、僕はここにいるよ。その時自動ドアが開いた、あの店員さんが開けてくれた、店員さんが微笑んだ。僕は学生の頃に習った読心術で口元を読み取った。大丈夫、いつでも私が開けてあげるから。確かにそう言ってた、母さんこの街もまだ捨てたもんじゃないよ。